どうも、さおちゃです。今回ですね、去年にオープンした、日本初の、e スポーツのそのゲーミングホテルっていうのをね、オープンしたんですよ。電動空間っていう名前なんですけども、これはね、大阪のね、日本橋の方にあって、で、これがですね、一応 PV 見てみればわかると思うんですけども、こんな感じになってます。で、ここなんですけども、まずこういう感じで、1階がエントランスで、ゲーミング PC がたくさん並んでるんですよね。すごいですよね。全部揃ってて、結構スペックもね、いいんですよ。これちょっと後でまた解説しますけども、ね、本当に全体が赤くて、ね、2階も一応ゲーミングスペースになってて、で、この3階は一応スペースって、ここもね、また違う感じで、こんなにたくさんパソコンあるんで、すごいですよね。本格的な感じで。で、この4階は、あれですね。で、ドミトリのエリアになってますね。で、ここで一応、宿泊するって感じになります。ちょっと青っぽい感じなんでね、目立つんですけど、中はね、ちゃんとね、暗くなってますし、で、これ8階は、女性専用エリアになってて、ここでね、宿泊されることができますね。で、一応ね、施設全体はこんな感じになってるんですよ。すごいですよね、これね。この地下1階がシャワーとランドリーで、で、1階か3階が PC エリアでってなってて、もう、なんだろう、よくある、小さい、なんですかね、もう、1つのビルのワンフロアとかじゃなくて、もう、地下1階から8階まで全部同じとこなんですよ。多分こんなにすごい大きいとこもなかなか、多分日本でも、一番大きいぐらいなんじゃないですかね。これでいて、客室もあるから、単純にすごいなって思いますね。全72台あってってことで、それを3フロアに分けてるんですけども。なんかこの55インチの大型モニターとかもあるし、ですね。もう本当にたくさんね、あるんで、これ多分普通に行ってね、困ることもないんでしょうね。1階はね、これいろいろ。これ赤が中心になっている基調としたフロアになって、スペックもですね、問題ないですね、全然。普通にスペックに抜かりない感じです。いや、いいですね、この赤の感じで。ちゃんとね、この人のパソコンにも、マウスもキーボードもヘッドセットもついてるんで、何も持ってなくても手ぶらでね、これで参加できますね。一応ホテルなんで、個室のとこもあります。個室は、一つの部屋に4台あったりとか、2台とか、こんな感じのとこもあって。これはなんか料金とかもね、多少ちょっと変わってはくるんですけども、で、3階は、ブルーを基調としたフロアになってて、さっきのとことはまた違った感じで。個人的にはこの青の方が落ち着いてる感じがいいかなって思いますけども。ちゃんとこのチェアとかね、デバイスもちょっと青っぽくなってて、すごいこだわってるなと思います。で、青を基調としてるこういう感じなんですよ。最初のね、PV でも見ていただいたと思うんですけども。いいですよね。これ、もう寝室もゲーミングみたいになってて。で、ベッドの中もね、すごいね、暗いんで、夜とかもぐっすり眠れそうな感じしますね。なんかね、こういうね、何から何までね、ちゃんとね、ゲーミングっていうかね、モダンな感じだからね、すごくいいなと思いますね。で、これね、スタンダードキャビンが4000円ってなってるんですけど、今ね、コロナ禍でね、ちょっと料金とか結構下がったりとかしてるんで、多分これ、違うかなって感じ。プランに関してはね、ちょっとね、後々ね、サイトごと違うんで、一応今回はね、一応こんな感じでっていう、紹介で届けます。もう一つのプレミアムイーキャビンってやつは、ちょっと大きめのやつになってますね。ちょっとね、やっぱこういうところで差別化を図ってるのかなって感じで。個室のとこはね、他のとこと打って変わって、なんか迷彩とか、なんか虹っぽい色とかね、モノクロみたいになってて、だいぶね、雰囲気が違うかなって感じなんですけども。で、ちゃんとね、個室の方はね、アメニティもあっていいですね。なんかね、こっちもいいですよね。すごく落ち着いた感じで。ただ、やっぱりゲームやんだったら、いっぱい並んでるとこのブースでやる方が、雰囲気は出るかなと思いますね。でも、これもこれで悪くないけど。多分、こういう感じの部屋だと、個室のとこだと、なんか、
通のなんかあの部屋になんかハイスペックのパソコンありますよって感じになっちゃうんで、まあ個人的にはねやっぱりねあのドミトリーとか泊まる方がいいかなと思います。たださっきのあの男性向けのとこと比べてあのすごくねあの、うん、綺麗になってるっていうか普通の感じですよね。もっとなんかゲーミングとはちょっと離れた感じの、まあ女性が泊まるには快適な感じの、うん、なんかすごい落ち着いた感じですよね。本当にカプセルホテルって感じで、うん、いいですね。地下1階はねマルチユースフロアってなってるんで、まあ多分なんかこういうちょっとした、うん、シャワーね、そうですね、シャワーなんか富士山がかかる。洗濯機とかね、乾燥機ももちろんあります。一応アクセスはなんですけども、やっぱりね、浪速区日本橋の方で、あと最寄り駅がね、恵比寿駅とか難波駅とか、もう結構ほんとアクセスはいいんですよ。この中心の方にあるんで。なので、うん、大阪優勝だったら割とね、すごく行きやすいのかなと思います。で、最後にね、外観つんですかね、写真でね紹介して終わろうかなと思います。いやすごいですねこれね、もちろん内装もゲーミングなんですけども、外観もゲーミングなんですよ。パソコン最近ねパソコンが中がね見えるんですよ。 LED が見えるようになってるんですけど、本当にそんな感じじゃないですか。全フロアちゃんとここに明かりがあって、ここまで徹底してやってるって、だいぶ、まあ、お金とかなんか手間とかねすごいかけてるんだなと思って、これねほんと、うん、行ってみたいなと思いますね。すごく気になりますっていうか、多分ここまで外観までこだわるとかそうそうないんで、うん、これはね本当にかなりね本気度がうかがえるなっていう感じがしますよね。だからね、ぜひとも一応ね、今回、まあ、イーゾン電脳空間を紹介したんですけども、これはね、本当に少しでもその、なんかね、ゲーミング PC 触ってみたいとか、それして泊まってみたいっていう方にはおすすめしますし、うん、少し海外として泊まりたいってそのバックパッカーにもいいかなと思いますよね。いや、でもこれはね、うん、すごいコンセプトここまではっきりしてるのはね、面白いと思うんですよね。例えばその、今ほらコロナ禍でインバウンド難しいじゃないですか。でもこれだったら一応国内向けっていうんですかね、ね、日本人向けっていうんですかね、まあその外国人向けにしなくてもここだったら割とそのなんか興味持ってもらえるじゃないですか。今伸びてる業界なんで、その e スポーツとかそういうねデバイスとかもね、なのでねすごくいいと思いますね。これからしばらく、うん、海外からね来れないから、やっぱりそういう風でしばらくインバウンドよりもっていう感じで、うん、やってくるのがいいかな、いい方向にはあると思うんですよ。なのでね、皆さんも、ね、でもね、興味あったらチェックされてみてはいかがでしょうか。ね、一応今回ね、以上にいます。でも本当ね、いいですね。なんかこの、話題にできますしね、すごくね、面白いお店だと思いますね。ね、だからね、今回ね、一応こんな感じで紹介してみました。次回の動画もね、見ていただければ嬉しいです。では。